皆さんこんにちは、後藤と言います、よろしくお願いします。好きなスポーツは、ゴルフです。で、私の方もゴルフは、大好きでよくラウンドにも行きます。で、緑の中を、みんなと歩きながら楽しくワイワイ、プレーするのが、大好きです。あと、音楽なんですけども、音楽も、知り合いにDJ などいまして、ハウス系なんですけども、よくその友達の DJ を回すイベントに足を運んで、みんなでワイワイ、楽しくお酒を飲んだりしています。で、将来夢なんですけども、自分も、そういう音楽、曲を作っていったりですとか、あとはオーガナイズができればすごい楽しいかなと思ってます。よろしくお願いします。今から出たら大丈夫です。